新空港選挙第5話を見ての考察をしてまいります。今回で一気に3人が仮面を脱ぎました。まだネズミと犬の正体が判明していません。まあ、他にもシークレットで猫がいるんじゃないのかどうなのか、それ以外にも衝撃的な事実が視聴者も度肝を抜きました。どれくらい驚いたのかというと、ワンピースでエネルがルフィに雷が通じなかった時の顔になった人もいるぐらいです。そんなわけで振り返ってまいりましょう。チャンネル登録高評価をしていただくと、新しい動画が上がった時に見つけやすくなりますので、よろしくお願いします。そんなわけで今回判明した3人はこちらですね。ウサギが妹で、羊が姉で、で竜も仮面を脱いでいたと。まあ大体予想通りでしたね、この3人は。特に竜は仮面を脱いでから絶対に逃さない山猫と発言してました。つまり獣たちのターゲットは山猫が最終ターゲットと判明しました。ここら辺が敵対関係にいるようですね。山猫が空港事件に密接に関係しているようです。その事件こそが5年前に空港建設をめぐって起きた百首事件です。それに密接に関係してるのが今回判明した浜松勲ですね。獣のウサギと羊の父親であって、2018年8月30日空港建設反対団体のリーダー浜松勲が百首神社で何者かに始末されてる姿がありました。これによってリーダーが亡くなり、空港建設反対運動は沈静化して、空港を難なく建設することができる結果になります。厳密には6年前となるんですけども、ドラマでは5年前って話していたんで、2024年も始まったばっかりなんで、5年前が2018年というカウントをしているのがドラマの中ではあります。そして誰が浜松勲を始末したのか、その犯人は表向きはイノシシ、牛、馬の3人とされています。何でも空港建設反対派のリーダーの浜松勲が反社とつながってて、空港建設をするために裏で画策していたと判明したのが動機とされているけども、それ自体が空港建設派の作ったでっち上げのストーリーなのではないかと疑ってもいます。真犯人は別にいるのではないのかなと考えています。事件の真相にいよいよ近づき、武蔵三郎が百首神社の捜査に向かうと、そこの神主さんに襲撃されてしまいます。その瞬間に嘘だろうと言って次回へとなっていました。そこでは子供たちが十二支のお面をつけて儀式のようなものをやっていたと。つまり百首神社が獣たちの動機には関係しているようでもあります。そして川越署長を殺害したのが泉と疑われていましたが、その映像はディープフェイクと判明。でっち上げの動画を作って、実は川越署長は自らの手で始末をしていたと判明します。もう逃げられないと思って諦めてそういう行動に出たということは、5年前の事件の何かしらを知っているとするんだったら、綾部警察官が実行犯として浜松勲を始末するのに加担していても不思議ではない状況だと疑っています。また泉の動画がディープフェイクであったと暴露されたのと同時に、今まで人質の悪行もディープフェイクであったと判明します。あれが暴露されたというのは、今後の物語を進展する上で伏線が張られているようでもあります。なぜなら別に人質の映像がディープフェイクとわざわざ暴露することが何だったのかと思うと、少なくとも今回の獣たちの一連のテロには大義名分となるような、第1弾ではテロリスト側にも正義があったというのが鬼たちに同情していた部分もあったのに、それが今回の獣たちにはあまりないというのが不気味さにもつながっています。もしかするとそれが彼らの大きな動機には他に何があったのかっていうのが気になっています。正義心から行動してるんじゃないんだなというふうな疑いが出てきてます。そこには何か目的があるんだろうなとは感じてます。また一つ気になるのがキャビンアテンダントの美月ですね。
人質たちが実は毒を仕込まれていて、その解毒剤が9人分しかない。それを選ぶためにくじを引いたけども、実は毒というのは嘘だったと、解毒剤も注射しなくてもみんな無事なままでしたというのが獣たちが話していました。それにもかかわらず、美月は最初に毒を飲んで倒れたのは、おそらく美月は獣たちと協力していて、毒を飲んだふりをして、そして演技をして倒れたのだと思います。彼女の怪しさが出てきました。反対に、クルメは武蔵双葉の解毒剤を奪って注射してたり、それで周りからクズと言われてて、かなり人間として下げたので、彼は本当に何も知らない犠牲者なんだろうなと思います。また疑問があるのは、泉のディープフェイクを作っているのは誰なのか。今のところネットでは2人が怪しく思われてます。1人は本庄、そしてもう1人は岩月。この2人のどっちかがディープフェイクには関わってるんじゃないかと議論が分かれていますけども、私は前回の動画では本庄はひょっとしたら怪しいんじゃないのかなと言ったんですけども、わずかな時間でディープフェイク動画を作るには、パソコンを触っていた岩月が動画を作れるんじゃないのかなと思いました。まあそういう情報端末を手にしてたのが岩月だし、怪しいなと思いますね。あとは泉の所持品の中から犬のお面が発見されましたけど、それを仕込むのができるのはやはり捜査本部にいる人だと思うので、本庄はどうなのかなと思いましたね。というのも、なんか武蔵三郎となんか一緒に捜査に出ようって話持ちかけられた時にね、本庄は泉が無実じゃないって考えてますけど、私はそうは思いませんって武蔵三郎に対して意見してましたけども、わざわざああいう意見を言うのも、彼女には彼女なりの正義があって、それに伴って行動したいっていうのがあるんじゃないのかなと、もしも内通者だったら武蔵に極力疑われないように、泉に対しての疑惑をわざわざ口にしないで、なぜなら内通者なら本当の真相を知ってるから。それで表向きは武蔵三郎の忠実な部下として振る舞って、それで実は内心は裏切ってるっていう方が物事をスムーズに進められると思うので、ああいう風にわざわざ意見をぶつけ合うようなことを言うぐらい踏み込んだことを言うのは、やはり今回の発言を見てても本庄は裏切ってないんじゃないのかなと思いました。武蔵たちにあれだけ率直に意見を言うのも、やっぱり正義のもとに動いてるんじゃないのかなと、そう考えたいですね。まあ、あとは前々から言ってる通り、ポスターのやつ、本庄は身長が高すぎると、犬のお面をつけてる人だとっていうのと、それが引っかかってるのと、あと次回予告を読むと、本庄は百美神社境内の防犯カメラの記録からある重要な映像を発見、映像を解析したさくらたちは衝撃の光景を目撃すると打たれていて、捜査に協力的なので内通者なら捜査に非協力的だと思うんですけども、少なくとも捜査を進展させようとしている動機があるので、やはり岩月なのかなと、本庄は内通者ではなく岩月が内通者なのかなと思いました。あとは気になるのは謎の男ジェシーですね。優子を一回救ってはいたんですけども、でも大切な人をどうやら優子のせいで亡くしてしまったという発言をしてたんで、おそらく優子の上司の田中部長あたりが治療を代議士の方を優先しろと命令して、それで、まあ結果的には優先して治療したけど、その真相を優子は知らないで順番を自分が回されてそれを治療したっていうだけなのに、ジェシーは優子が優先的に治療したと一方的に思い込んでいて、それで今回の計画を実行しようという動機になったのかなと。まあおそらく最終回が近づくと優子が優先したんじゃないんだなっていうのに気がついて、でまあ、最終的には優子を助ける側に回るんじゃないのかなと睨んでいます。だからそこまでの極悪人っていうよりかは、勘違いのもと自分の正義心で動いてるように思うんで、何かしら救いのストーリーがあるのか、それとも優子を救おうとして危ない目に遭っちゃわないかなとか、そういう危機感を持ってますね。いずれにしても一部メディアではこのドラマが映画化する話も報道されています。思い起こせば桜井翔くんの主演のドラマが映画化するのはネメシスとか過去にもあったのと、日テレのドラマだと君と世界が終わる日にとか、割と積極的にドラマが映画化するという展開をしているんで、もしかしたら最終回は
続きは映画でとかなるのかなとか、そういうのが気になりますよね。できればテレビで完結してほしくも思います。よかったらチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。